な。元気？東子先生だよ。ディパーチャーズやるよ。何気に冬の定番だよね、これね。うん。懐かしいですな。ディパーチャーズ。これ、お姉さんやお兄さんたち、毎年歌うよね。はい。やりましょう。ずっと伏せたままの写真立ての二人、ずっと伏せたままの写真立ての二人、さらっとビブラートでリズム取ってるんですよ、この一文ね。だからここ定期的にビブラートをちょろっとちょろっと入れてあげます。笑顔だけは今も輝いている、輝、ここだけ音を出す、輝いている。歌うのはここだけ、歌うのはここだけ、実はね、この一文はね、あとは喋るんです。あとは喋るよ。いつの日から法則とかやると、棒読みになっちゃうの。だから、いつの日から法則、長い、長い道が始まる、長い、しゃくりながら、道が始まる。ここは、裏ね、裏声だよって、この3つしゃくりながら、長い道が始まる。でここビブラートね、旅だ、これ旅立ちだね。旅立ちの日はなぜか、ぜ、これお口開いてください。なぜか風が強くて、強くてつってるからここアクセント、強くて、風が強くて、優しさもわがままも、ぬくもりも寂しさも、優しさもわがままも、ぬくもりも寂しさも、思いやりをもうすべてを、全部預けた。このあは、あって言わない。預けた、全部預けた、どこまでも限りなく、リリ、どこまでも限り、かを開けないとけいこちゃんみたいにはならない。限りなく、限りなく、降り積もる、積もる、積もる、降り積もる雪と、あなたへの、への思い。うん。どこまでも限りなく、降り積もる、降り積もる、もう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 、降り積もる、もる、もる、降り積もる雪と、あなたへの思い。えんのだね。あなたへの思い。はい。少しでも伝えたくて、届けたくて、そばにいて欲しくて、ほう、ほう、ここぶりっこね、ぶりっこ。うん、西城秀樹だな、西城秀樹。欲しくて、そばにいて、いいわ、逆しゃくり。そばにいて欲しくて、凍えるよ。この世を、開けるの口を。凍えるよ、待ち合わせも、待ち合わせも、できないまま、明日
探してる。はい。凍えるんよで口開くじゃん。待ち合わせもできない。できない。できな。なの音をそのまま持ってきて。できないまま。走ったを探してる。いつだって思い出を作るとき。つはビブラート。いつだって思い出を、思い出を。いつだって思い出って。で、このおは抜くの。いつ、おって言わない。おーって切る、母音を切らないで、いつだって思い出を、思い出を作る。ここ裏声でしょ？これ裏。作る時にはあなたと二人がいい。はい。で、ビブラートでまた、リズムを取って締める。っていうやり方ですね。いつだって思い出を作るときには、には、だ。ときには、木の音をそのまま、にって。木の、この木の音をそのままにって言ってから、下がる。本当のにの音に。いつだって思い出を作るときには、あなたと二人がいい。ここまで歌える人は歌う。で、思い出して、思い出を作るときには、あなたと二人。無理な人は、こことここ。で、ブレス入れてもいいよ。うん。理想はここまでもう一気にやっちゃってください。はい。っていう感じですかね。これで、冬の盛り上がる歌はバッチリだぜ。はい。じゃあ、ソルフェージュ。答えください。リズム練習ね。Rhythm, rhythm。リズム練習をやりたいんだよ。8分の6拍子。はい。1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6って読むよ。一小節に8分の6拍子が、?8 分音符が6個入るよ。ちょっとできない。6個。もうできない。はい。じゃあ、読んでいきますよ。はい。タン、タタタタタタタン、うん、タン、うん、タタタタタン、タン、タタタン、タカタタ、タカタン、タタタン、タン。読めたかな？タン、タタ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 、うん、タタ、うん、タタタタタ、タン、タタタン、タ。
カタタタカタンタタタンタンタンタタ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 ンタンうんタカタカタンタンタタタンタカタタタタタンタタタンタン。ベロが言いにくいだけでリズムは簡単だ。じゃあ読んでみるよ。せーの、タンタタタタタタタンタンうんタカタカタンタンタカタンタカタタタカタンタタタンタンタンタタタタタタタンタタンタ。やり直し。せーの、タンタタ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 タンうんタカタカタンタンタカタンタカタタタカタンタタタンタン。ややこしい。はい、ややこしくはないの。ごめん、口がややこしいのね。ベロが言えませんでした、すいません。はい、じゃあまた今度やろうね。いい冬を送ってください。またね、さよなら。ご視聴ありがとうございました。